東京都にレベル3大雨警報が発表されました。大型の台風6号の影響で東京都では断続的に雨が強まっています。東京都では低い土地の浸水の危険度が高まっているとして気象庁は先ほどレベル3大雨警報を発表しました。東京都では新しい警報が運用されてから初めての発表です。数時間後には危険な場所から全員が避難するべきレベル4大雨危険警報に切り替わる恐れがあります。東京都には今日昼過ぎにかけて線状降水帯の予測情報も発表されています。低い土地の浸水に加えて土砂災害や河川の氾濫に厳重な警戒が必要です。